はい、どうも B 賞です。今日は普段上げてる動画の中でたまにコメントなんかでね聞かれることがあるホットトイズのメンテナンスについてめちゃめちゃいい商品見つけたので紹介していこうと思います。普段このチャンネルではホットトイズを中心にフィギュアのレビューカスタム動画投稿しているので、ホットトイズやインアーツといった6分日スケールフィギュアに興味のある方はぜひチャンネル登録お願いします。カスタム欄については X だったり Instagram、DM からメッセージをお願いします。ということで今日はね、普段僕のチャンネルで紹介しているホットトイズをはじめ皆さんがコレクションしているフィギュアだったりとかガンプラ、あとはスタチューとかね、かなり幅広い製品に対して使用できる万能なメンテナンスキットをね紹介していきたいと思います。それがこの脇にある商品なんですけど、韓国発のガンプライマーというねメーカーがあるんですけど、そのメーカーが発売しているグレーザーという商品になっています。名前もかっこいいんですけど、この見た目とかもねめちゃめちゃかっこいいんですよね。でこのグレーザーという商品ね、インスタグラムの方で知った商品だったんですけど、今回購入するにあたって気になることもあったので、いろいろとコンタクトを取りながら、DM でやり取りをしていたんですけど、その流れで今回ねメーカーのガンプライマーさんからこのセットを一式ねご提供いただきました。本当に僕なんかのチャンネルでいいのかなと思いながらね今回話を聞かせてもらったんですけど、いや本当に感謝したいと思います。で動画を撮る前にね、早速試してはみたんですけど、この商品ねほんとめちゃめちゃいいと思います。後で詳しくはね、レビューしていくんですけど、本当にお世辞抜きで使いやすさだったりとか、使用感、さらにはこのパッケージとかね、この中身に入っている道具の見た目とかも本当おしゃれでめちゃめちゃかっこいいんですよね。で僕自身使った感じも本当に気に入ったので、ぜひねこの動画見てくれてる方にもね使っていただきたいなというふうに思っています。今回この動画ではここから先ですね、まず動画の前半部分では、購入できるサイトの説明だったりとか、実際このツールを使用することのメリットとかね、そのフィギュアに対する影響だったりとか、そういったことを紹介していこうかなと思っていて、その後動画の後半部分では実際に使用方法だったりとか詳しいレビューをお届けできたらなというふうに思っています。ということでね、前置き少し長くなってしまったんですけど、早速本題入っていきましょう。それではまず購入方法だったりとか、公式サイトについて紹介していこうと思うんですけど、今画面に出しているのはガンプライマーさんの公式のインスタグラムになっています。一応このサイトでもね、いろいろなメンテナンス方法だったりとか、商品の紹介していたりもするんですけど、この自己紹介のところですね、ガンプライマー .com というようなリンクがあるんですけど、そこをクリックすると公式サイトに飛ぶようになっています。この時点でもね、ホットトイズに使っていたりとか、メンテナンスの様子が映し出されていたりもするんですけど、結構見てもらっても分かる通り、いろいろなフィギュアに使えるのかなという感じですね。ここはちょっとね、英語で見にくかったりもするんですけど、こういう風に商品の写真が大きく載っていたりとか、それをクリックすることによって、こんな感じでその商品ページに飛ぶことができるかなという風に思っています。一応この公式サイトからも購入はできると思うんですけど、ここでの注意点としては、まず PayPal アカウントが必要なことと、送料は別途かかるということですね。今ちょっと英語表記にはなってるんですけど、この式を今回紹介していくんですけど、このグレーザー自体が28ドル、ブラシが7ドル、マイクロファイバーのタオルが6ドルということで、合計41ドルが現在36ドルになっているようですね。結構円安の影響とかもあると思いますし、ペーパルとなるとね、手数料が結構いくらかかかったりするので、実際送料を含めても7000円とか8000円くらいはしてしまうんじゃないかなという感じはしていますね。一応この後紹介する国内サイトで買うことをこのガンプライマーさんも推奨はしているので、そちらもそこまで在庫が多いわけではないんですけど、この後紹介するサイトを第一候補に考えてもらえればなというふうに思います。今回紹介するセット以外にもね、小さなブラシがあったりとか、他にもガンプラ用のヤスリだったりとか、いろいろな商品で取り扱っているようなので、結構いろいろなものを販売しているサイトで見てみると面白いかなというふうには思いますね。こんな感じで使用前と使用後のビフォーアフターの比較があったりとか、結構ね、いろいろなことを紹介しているのかなというふうには思います。ここら辺英語で書かれているんですけど、後ほど紹介する、国内のサイトの方では日本語で書かれている部分もあると思うので、このツールの効果についてはね、その中で詳しく紹介していきたいなというふうに思っています。ということで、ここからは国内で購入できるサイトを紹介していくんですけど、国内で購入できるのはこの G パーツさんというね、サイトで購入ができるようです。一応ガンプライマーさんもね、直接このサイトと取引をしているようで、日本の方はこちらから購入してくださいというようなことをね、僕は伝えられているので、ぜひね、気になる方はこのサイト覗いてみてほしいなというふうに思います。このサイトについても概要欄の方にリンクは載せているので、そちらから詳しい部分はね、見てもらえればなというふうに思っています。でこのサイトについては今回紹介するセット内容がこの画面に映っているものなんですけど、価格については3273円という感じになっているのかなというふうに思いますね。でここから商品の概要とかね、ちょっと説明していこうかなと思うんですけど、正式名がね、このガンプライマーグレーザー G パーツ限定ワンドルセットということで、一応今回提供いただいたのはガンプライマーさん本体からね、提供いただいたんですけど、一応同じものをこのサイトから購入することができるようです。内容としてはグレーザーの取材とスティックダストブラシ、あとはマイクロファイバークロスということで、しっかりとメンテナンスはできるようなね、セット内容になっているかなというふうに思っています。で用途としてはプラスチックモデルだったりとか、フィギュア、特に今回紹介したいのはホットトイズのメンテナンスなんですけど、あとはクリアパーツの透過性向上促進だったりとか、艶消し塗装面の乱反射抑止なども効果的なメンテナンスツールになっているようです。あとは魅力的かなというふうに思っているのは、この UV カット機能をね、
強化しているということで、やはりフィギュアを飾るとなると UV カットっていうのは、ね、結構重要なのかなっていうふうに思っていて、退色だったりとか劣化などをね防ぐためにも UV カットはしましょうというようなことはね一般的に知られていることかなというふうに思うんですけど、今回このグレーザーについてもそういった効果を実感できるようなものになっているようですね。そしてご使用上の注意点としてはこういったことかなというふうに思うんですけど、特にこの辺りはガンプラとか作る人向けなのかなという気はするんですけど、このグレーザーを吹いた後はデカールだったりとか、ステッカーが付着しにくくなるということなので、そういったものを使う方はステッカーだったりとかデカールを貼り付けてからねこのグレーザーを塗布するといいのかなというふうに思います。あとはトップコートについてはフィギュアの改造とかでもね使うものかなというふうには思うんですけれども、そういったものを使う場合にもトップコートを吹いてからこのグレーザーを使用するといいのかなというふうに思います。でこの黒い画像の部分ですね、新しくなったグレーザーの主な機能ということなんですけど、UV カットの効果だったりとか、あとは静電気の除去ですね、結構これ大事かなと思っていて、やっぱり静電気が発生するとホコリがつく原因になったりとかね、そういったことがあると思うんですけど、このグレーザーを使用することによってそのホコリの付着をね低減することができるようですね。であとは半永久的な持続効果とあるんですけど、結構長期にわたって効果も持続するということなので、1回使ってしまえばホコリを落としたりとかそういったことは必要かもしれないんですけど、大掛かりなメンテナンスをしなくても結構楽にねディスプレイ楽しめるのかなというふうには思っています。であとは UV カットの機能アップということで、実際これ3ヶ月間直射日光にさらされる実験を行った際のね結果らしいんですけど、かなり違うなとは思いますね。僕自身まだ購入して数日なのでそこまで実感はなかったりとか、これは実験はね個人的に行っていないので、はっきりとしたことは言えないんですけれども、やっぱり塗布した後の方がね綺麗に見えるのかなというふうには思いますね。であとは防錆の効果だったりとか、結構いろいろな効果がね期待できるのかなというふうに思っています。でこのサイトで購入する場合については、会員登録だったりとか、あとはねカード決済も上にあるように Visa だったりとか MEX とかねいろいろなカードで決済はできるようなので、送料とかは別途かかってしまうかもしれないんですけど、ぜひ気になる方はね国内の方についてはこの G パーツというサイトから購入してくれると嬉しいかなというふうに思います。で今この動画撮ってる時点で残りの在庫がわずか4セットということなんですけど、この商品に関してはお一人様1点限りとなっているようですね。一応オンライン販売限定商品のためということなんですけど、この後のレビュー動画を通して気になった方はなるべく早く購入してもらえればいいかなというふうに思っています。で実際サイトに行ったのに、在庫がなかったりとか、そういった方はね、ぜひコメント欄だったりとか、X や Instagram で教えてもらえれば直接問い合わせて聞いてみることもできると思うので、僕もちょくちょくチェックするようにはするんですけど、気づいた方はね DM とかコメントで教えてくれると嬉しいです。一応このサイトからではなくても先ほど紹介したこの公式サイトの方からもね直接購入することができると思うので、このサイトから購入する分であれば在庫についてはねあまり心配はないのかなという気がしますね。ただし価格については円安の影響とかもあってね結構高くなってしまうかもしれないので、緊急的に欲しいという方でなければ在庫の復活を待ったりとか、僕の方に一報くれれば嬉しいかなというふうに思います。で今回この商品韓国から直接送ってもらったんですけども、大体発送されてから受け取るまで4日か5日くらいだったかなというふうに思っていて、国内サイトであれば営業日の関係とかもあるかもしれないんですけど、大体 2,3 日とか早ければ翌日くらいにはね届くかもしれないので、オフィシャルサイトから買った場合でも何週間とか1ヶ月とかね、それくらいかかるようなものではないのかなというふうには思っています。ということでここからは商品のレビューと実際に使用方法などね紹介していこうと思います。まずこのパッケージめちゃめちゃかっこいいですよね。僕自身コスメとかねあまり詳しくはないんですけれども、おしゃれなお店の店頭に置いてあるような見た目っていうのがめちゃめちゃかっこいいなというふうに思います。全体的に黒い見た目になっていて模様が入っているところとかね、とても高級感があるパッケージがかっこいいですね。一番左のこのグレーザーというものが液体のクリーナー本体になっていて、真ん中がマイクロファイバーのタオル、一番右側がブラシという風になっています。それぞれねこういう風なかなりシンプルなパッケージの図になってるんですけど、パッケージ自体ほんと高級感があってねめちゃめちゃかっこいいと思うので、開封して中身見ていきましょう。まずはこのグレーザーから開けていこうと思います。このようにねつまみを出してあげて蓋を開けると中身が出てくるって感じなんですけど、こういった感じで、スプレーのノズルの部分とあと本体がね分かれて入っているような感じになっています。中にもねこういう風に発泡スチロールが巻かれていたりとか、かなりしっかり梱包されてるなという感じがしますね。でこれを剥がすと、本体こんな感じの見た目になってるんですけど、黒い見た目が高級感あってかっこいいなと思いますね。後ほど使用するときはこのノズルをつけた状態で使用していく感じになるかなという風に思います。で本体の裏側にはハングル文字で商品の説明だったりとか注意書きが書かれているので、画面の方で今ね翻訳出しながら補っているかなという風に思うんですけど、主な内容としては成分だったりとか使用方法、あとは注意点とかねそういったことが書かれているのかなという感じです。続いてこちらマイクロファイバーのタオルなんですけど、これについてもこのつまみの部分をね引っ張り出してあげることによって、こういう風に開けることができるようになっています。中にはねタオルが入っているので、ちょっとねこのビニールから出して紹介していこうと思います。開けるとこんな感じですね。今回結構大きめのタオルを送ってもらったんですけど、肌触りがねめちゃめちゃ気持ちいいです。本当これ布団にも使いたいなと思うくらいかなりふわふわとしていて、本当にホコリを取るのには最適なのかなというふうに思いますね。大きさも結構大きいので、大きいフィギュアでもしっかりと拭くことができると思いますし、こういうふうに両面使うことができたりとかね、かなり使いやすいタオルになってるかなと思います。本当に肌触りがかなりいいタオルなので、ずっと触っていたくなるようなタオルですね。そしてこちらホコリを落とすためのブラシですね。このブラ
ラシのパッケージに関してはちょっとシール貼られているので、ここ開けながら紹介していこうと思います。開けると中はこんな感じで、ブラシにカバーがついているような感じになっています。かなり厳重に入っているなという感じなんですけど、やっぱりね、ホコリを落としたりとか、こういった細かいブラシの先端っていうのはデリケートなものになっていると思うので、しっかりと保護されているのが嬉しいなという感じですね。一番内側のカバーについては、前の方に抜くんではなくて、後ろの方にこうやってスライドさせてあげると取りやすいかなというふうに思います。ブラシもめちゃめちゃ高級感があってかっこいいんですけど、表面がかなりマットな質感になっていて、かなり手にフィットするんですよね。持ちやすいようにね、少しくびれていたりとか、こういったところもとても道具として使いやすい商品になっていると思います。このブラシについては静電気防止とかそういった役割があると思うので、かなり細い毛先になっているんですけど、押し付けたりとかそういったことはあまりしない方がいいかもしれないんですけど、ずっと触っていたくなるようなね、心地いい肌触りになっていると思います。先端はかなり細い形状になっているので、ホットイズとかね、それ以外細かいプラモデルだったりとか、そういった商品にもかなり使いやすい先端の形になっていると思います。それではここから実際にこのグレーザーを使ってフィギュアのメンテナンスしていこうと思うんですけど、このグレーザーについてはこのノズル取り付けてみたんですけど、先端にはね、こういう風にキャップがついていたりもするので、漏れ出る心配とかはね、かなり少ないというか、ほぼないんじゃないかなという風に思いますね。で使うときはキャップを取ってあげるんですけど、中身液体になっているので、一応使用前にね、何回か振ってあげるといいかなという風に思います。最初の何回かについては空気がおそらく混ざっていると思うので、2、3回ですかね、プッシュするとこんな感じで液体が出てくるようになるので、その状態になったら本格的にメンテナンスをしてあげるといいと思います。メンテナンスをするにあたって向いている素材と向いていない素材があるので、まずそこをね、解説していこうと思うんですけど、この商品を使用するにあたって向いている素材については、ダイキャストだったりとかプラスチック、あとはビニールとかね、合皮でできているものについては一応使用できるようです。ただしこういったスパイダーマンの布の部分ですね、ラバー製の部分については一応使用できるようなんですけど、これは布の部分についてはやはり液体を使用するということもあってシミになってしまう可能性もあるので、使用はあまり控えた方がいいかなというふうには思っています。実際に使用前と使用後で光沢感がね、明らかに変わったりとかすることはないと思うんですけど、一応今回はね、これらのフィギュアだったりヘッドを使いながらメンテナンスをして、最終的な比較なんかもね、ちょっと見ていこうかなというふうに思っています。そしてメンテナンスをする時の主な手順というか方法なんですけど、主に使用するのはこのクリーナーのグレーザーを使用していくんですけど、このグレーザーをフィギュア本体に直接振りかけた上でブラシやタオルで拭いてあげるという方法だったりとか、このグレーザーをブラシだったりタオルに染み込ませた上でフィギュアを拭いてあげるとかね、そういったいくつかの方法でメンテナンスができると思うので、ちょっとフィギュアごとに方法を変えながらね、メンテナンスの様子をお送りしていこうと思います。まずグレーザーを使用する前に細かいホコリとかはね、なるべく落としてあげた方がいいと思うので、付属しているブラシで軽くね、表面をなぞってあげながらホコリを落としていきます。でメンテナンスを使用しながらね、ホコリを落とすこともできると思うので、ある程度目につくような大きめのホコリを落としてあげればいいかなというふうに思います。あとは今回付属しているこのタオルでね、表面をなぜてあげたりとか、そうすることによってね、結構広範囲のホコリも細かく落とすことができると思うので、ブラシで落としきれない分はこういうふうにタオルで拭いてあげたりとか、そんな感じでメンテナンスの下準備をまずしてあげるといいかなというふうに思います。はい、ということで、ここからはグレーザーを使用したメンテナンス続きを流しつつ、メンテナンスのポイントや使用感を詳しくお伝えしていきます。まずダイキャストのアイアンマンからメンテナンスしていこうと思います。全体的にこのグレーザーをかけた状態でブラシだったりタオルでなじませていこうと思います。実演だと 2,3 プッシュしているんですけど、ちょっと量が多すぎたかなという気がしているので、1回もしくは2回プッシュすればね、十分な気がしています。かなりこのグレーザーというものが伸びがいいと思うので、ブラシで広げて最後にタオルで仕上げるという感じでメンテナンスをしてみました。もともとこのダイキャストフィギュアというとかなり光沢感がありますし、この商品自体トップコートではないので、明らかに光沢感が増えるということはないかもしれないんですけど、それでもね、表面はかなり綺麗になっていると思います。触った感じもメンテナンスをしていないと、少し指に引っかかるというかペタペタする感じがあるんですけど、このメンテナンスをした後だと表面がかなりサラサラするというか、べたつく感じも一切ないので、触り心地もかなりいい感じになっています。このグレーザーもかなり伸びが良くてすぐに乾燥するということもないので、全体的に伸ばした上で拭き取るというように仕上げると綺麗に仕上がると思います。はい、次にキャプテンマーベルをメンテナンスしていきます。このフィギュアに対してはブラシにグレーザーを引っ掛けてトスする形でメンテナンスしてみました。実演では2プッシュくらいしているんですけど、しっかり全身にグレーザーを塗布することができたと思います。このフィギュアについてはスーツがビニール製のような素材でできていると思うんですけど、このグレーザーを使うことでかなり光沢感がアップしているような気がしました。もともと少し退色が始まっていたのかもしれないんですけど、使った後はね、本来の輝きを取り戻しているような気がするので、このキャプテンマーベルと同じような素材でできているスーツに使うのであればかなり効果は期待できるかなというふうに思いましたね。ヘッドも少し劣化が始まっていた気がするんですけど、血色が良くなったというか、スーツ同様色味が良くなって見た目はかなり綺麗な感じに仕上がったと思います。はい、次に層ですね。層に関してはタオルにグレーザーを染み込ませた状態で表面を拭くような形でメンテナンスしてみました。この場合だとタオルがかなり吸収するので若干伸びにくい感じはあるんですけど、1から2プッシュ吹きつける形でも十分にメンテナンスできると思います。もともと層のアーマーというと結構マットな見た目だったと思うんですけど、このメンテナンスを使うことで表面の光沢感が少し増えたかなという感じはしますね。ただし変に光沢感が増えているわけではなくて、高級感が増すというか表面がかなり綺麗になるような見た目になると思うので、しっかりとメンテナンスをした上で少し見た目に変化が現れるのかなという感じです。下半身の合皮っぽい素材だったりとかヘッドにも使うことができるので、それぞれメンテナンスしているんですけど、ツヤ感が少し出るような使用感に
になっていると思います。少し水分が残っていても拭き取ることで表面はかなり綺麗な見た目になった実感がありますね。ただ注意点としては、メンテナンス剤の水分が残った状態で、長時間放置してしまうとムラができたりとか、シミっぽくなることもあると思うので、このグレーザーを塗った後はタオルでムラがなくなるように拭き取ることが大事かなというふうに思います。そしてスパイダーマンのメンテナンスです。このフィギュアについては布の部分に使用しないように注意しながら、黒い部分を中心にメンテナンスしていきます。布の部分のメンテナンスについては、静電気を防止したりとか、ホコリを落とすためにブラシやタオルで空拭きするくらいでいいのかなというふうに思っていて、自分自身もいつもそういう感じでメンテナンスをしています。で、スーツの黒い部分にはグレーザーを塗布して塗り広げていく感じでメンテナンスをしているんですけど、やはりかなり綺麗になってるなと思いますね。水分が残ったところはタオルで拭きながらこのグレーザーを伸ばしていく感じで作業するとかなり綺麗になる実感がありますし、この素材に使ってもね、作業後ベタベタ感は一切ないのもメンテナンスしやすいポイントだと思います。最後にヘッド単体に対しても使っていきます。ヘッドに対しては直接吹きかけると量が多いと思うので、0.5 から1プッシュをブラシだったり、タオルに染み込ませてメンテナンスする方法がいいかなというふうに思います。ただそれでも少し多いと感じるくらいには伸びがいいので、ヘッドをメンテナンスする場合に関しては他のフィギュアを全体的にメンテナンスした後でブラシやタオルに残ったグレーザーを使うくらいがちょうどいいかなという気がしています。それでもしっかりメンテナンスできますし、使用前と比べても色が綺麗に発色していることを実感できると思います。それで今日はガンプライマーさんからご提供いただいたフィギュアのメンテナンスキット、グレーザーのセットを紹介していきました。今画面に映しているのがメンテナンスの前と後を比べたような映像になっています。撮影時の条件が全く同じではなかったので、それによる差異もあるかもしれないんですけど、感想としては表面のツヤ感が良くなったような実感もありますし、実際このブラシだったりタオルを使うだけでもかなりフィギュアをクリーニングすることができたかなというふうに思います。実際の効果に関しては長期間の比較とか実験を通さないとわからないかもしれないんですけど、まずメンテナンスのしやすさだったりとか道具の使いやすさという点ではね、めちゃめちゃいい商品だなと思いますし、見た目もかなりおしゃれなので本当にお勧めしたい商品だと思います。今回のこのグレーザーを使用するにあたって向き不向きの素材はあるかもしれないんですけど、基本今回ねホットイズを中心に紹介はしていったんですけど、他にもガンプラだったりとかスタチューとかね、幅広い製品に対して使用できるようなので、ホットイズだけではなく手元にある他のフィギュアにも使っていただけるかなというふうに思います。ただ動画の中でも言ったんですけど、注意点としては布製のフィギュアについてはあまり向かないかなという感じですね。シミになってしまう可能性もあると思うので、布のフィギュアについてはブラシだったりタオルでホコリを落とすくらいの方法でメンテナンスをしてあげるようにしてください。この動画を上げているタイミングで動画の前半で紹介した G パーツさんのサイトでもこの商品を購入できるように在庫を増やしてもらっているようなので、気になる方は概要欄のリンクからサイトに飛んで購入してみてください。もし在庫が切れている場合は改めて教えていただくか、海外からの購入にはなるんですけど、ガンプライマーさんの公式サイトから購入していただければなというふうに思います。どれも概要欄にリンクはあるので、気になる方がいればね、そちらからサイトだったり覗いてみてください。この動画を通して分からなかったことや質問などがあればコメントに書いてくれれば答えることもできますし、実際に購入してくれた方がいれば感想なども聞かせてくれると嬉しいです。ということでこの動画参考になったりいいなと思った方はぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。概要欄に今回紹介したサイトのリンクや僕の SNS のリンクもあるので、そちらのフォローもぜひよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。